はい、皆さんこんにちは、ハイセス。本日はですね、自分が身を置く環境、つまり自分が付き合っている周りの人間たちの能力に合わせて自分の能力も、平均化される、そういった話をですね、本日は、してみたいと思います。もし本日の内容にご興味があったら最後まで、ご視聴ください。それでは早速始めていきましょう。 Let's get started。はい、それですね、早速、本日のコンテンツの方を始めていきたいと思います。私もですね、非常に自分でも意識して、重要視しているんですけども、自分の能力とかっていうのはですね、自分がいる環境の周りの人間とほぼほぼ平均化されるというのがあるんですね。これどういうことかというとですね、例えば自分がじゃあ村に住んでて、その村の人たちとずっと付き合っていると、村の人たちのまあ年収とか考え方とか生活の仕方、そういったところに自分もだんだんとなっていくというところが一つあります。次に、例えば自分が会社員としてある会社に働いていて、例えば同僚がですね、もう仕事つまんねえよなぁと、早く終わってほしいよなぁとかですね、もう上司うぜえよなぁとかね、ほんと無能だよとかですね、とにかく会社の愚痴ばかりっていう、もう終わったら飲みに行こうぜとかね、明日はパチンコかなぁとかですね、まあ、そういった感じで会社の愚痴ばかりを言っている人とか、例えば上司もですね、50代過ぎたら夢なんてねえんだよと、もうあと10年過ごして定年だと、定年をあともう1日1日と数えて待ってだけだとですね、まあ、そういった要はネガティブな思考な人ばかりと常に付き合っていると、自分のそういう生活とか考え方とかもそういった人たちの平均化になってしまうと、これ非常に怖いことなんですよね。なので自分が身を置く環境というのはね、本当に気をつけなきゃいけないと。自分が例えば東京のですね、何々区っていうところに住んでたら、その何々区っていうところの家賃とかっていうのがね、決まってると思うし、そうすると大体同じぐらいの年収の人たちが集まってきて、同じぐらいの、まあ、世代の方が集まってきてっていうことになると、その方に住んでる人たちっていうのはだいぶ平均化されていく。それもイメージ湧くと思うんですよ。子供に小学生を持っている親御さんだったりとか、平均年収は例えばじゃあこの地域だと大体700万ぐらいよねとか、そこで近所付き合いばかりをずっとどっぷりしていると、自分の考え方、思考とかも全部そういったもののこう平均化されていくものになっていくと、まあ、そういう考え方なんですけども、抜きにできるためにどういったことをしていく必要があるのかっていうのはですね、やはりこう有料のオンラインコミュニティとかそういうところに入っていくっていうのはね、僕は一番最適なんじゃないのかなというふうに思っております。まあ、例えばうちがやっているこのエリーダーズクラブとか、まあ、サッツとかもそうなんですけども、会費を払って入っている方々っていうのは自己投資をしたい人たち、そして、どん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 稼いでいきたい人たちっていう人たちが集まっているわけなんですよ。そういう人たちといろいろ話していると、まあ、非常に居心地がいいんですね。私もですね、私もどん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 稼いでさらに資産形成をしていきたい人間ですから、そういう人たちと話をしている時っていうのは本当に楽しいわけです。だからそういう人たちと時間を過ごしていると、自分もあこの人も頑張ってるから僕も頑張らないとというね、そういう上昇気流になっていったりとかします。まあ、例えば僕のパートナーでこのね、大竹さんとかもそうですし、まあ、うちの共同創業者とかもそうなんですけども、非常にやっぱり上昇志向のねマインドを持っている人たちが多いですから、まあ、そういう人たちと話していると、より自分も、またさらに上のレベルに行ったりとかっていうのもあります。もしくはね、こういったシンガポールで過ごしている人たちっていうのは、まあ、ある程度事業で成功してシンガポールに来ている人たちも多いですから、そういう人たちとずっと共に過ごしていると、そもそも考え方がもう全然違うし、常にポジティブに考えていたりとかする、常に挑戦する心を忘れていない、まあ、そういう人たちと付き合っていると自分のレベルも上がっていくんですよ。なのでそんなの周りにいませんよっていう場合はですね、そういったオンラインコミュニティとかに入って周りの人たちとのコミュニティの時間を共有することによって自分のレベルを上げていく。これが非常に重要な考え方なんですね。要はね、腐ったリンゴの中にリンゴを一ついると、そのリンゴも腐ってしまう、まあ、そういった考え方と同じで、自分が身を置く環境が例えばそういうネガティブな環境にあまり長くね、8時間10時間といるとね、自分の思考もだんだんネガティブになっていくと、そういうことなんですよね。なので普段ね、環境なんて変えられないよって思ってですね、何も考えずにそういったネガティブな環境にずっとどっぷり使っていると非常に危険なんです。なので必ず自分で意識して有料コミュニティとかに入って、新しい人脈ね、自分と同じような上昇志向の方の人脈を作っていく、これ非常に重要です。人間関係っていうのは今の時代、このリアルで会える距離にいる人たちを選ぶ必要は全くないです。はい、私もですね、尊敬できるビジネスパートナーとか企業仲間っていうのは日本中に散らばってたり、
アメリカにいたり、シンガポールにもいたり、いろいろ散らばってます。今の時代、ズームとかでもいろいろ情報交換とかもできるわけですよね。そういった仲間っていうのをね、見つけるっていうのがね、重要だと思います。今日はですね、自分が身を置く環境、自分の能力が周りの人間の平均化になってしまう。それは一つ覚えておいてください。もしね、俺の周りの人間にやべえやつばっかだなと、やる気ないやつばっかりだなっていう場合はですね、ちょっと気をつけておいた方がいいと思います。自分もそういった考え方に知らず知らずになっている可能性がありますので、自分よりも上の人、上昇志向を目指している人、自分が尊敬している人たち、そういう人たちと一緒に仕事ができるような考え方をしていくっていうのは、ね、結構重要だと思いますので、そちらの方をちょっとね、考えてみたらいいんじゃないかと思います。はい、本日はですね、自分が属する環境が、その人たちのレベルに自分の能力も平均化されてしまう、そういった話をさせていただきました。もし本日の内容良かったと思っていればぜひいいねをよろしくお願いします。またチャンネル登録の方もぜひこちらの方からよろしくお願いします。Twitter の方もぜひこちらの方からフォローしてくれると幸いです。また日々稼ぐノウハウについてメルマガの方も配信してますのでぜひこちらの方もご登録ください。それでは本日のコンテンツは以上となります。Thank you guys watching and I see you guys tomorrow. Bye.